シャフーが作る電子レンジでスタ丼。材料です。 HP0 で包丁も火も今日は使いたくない電子レンジ様おねしゃす。600ワット5分いってらっしゃい。電子レンジ様完成しました。 YouTube でも爆速レシピたくさんあげてるよ。よかったら見に来てね。